時間です。あーちゃん起きて。いや、かまちゃん。いや。どうしたの？みやこも。ご飯。まだね。ちくさんも来たん？ほんまや、ちくわ。ちくわ来とんで。そしてこれはさ。な、ちょっとな。喋ったね。ちょっとだけ。こんだけな。こんだけな。これをあげるんだよね。見て。いいよ。はい、食べ。行くの。はい。いいよ。よし。はい、よし。はい、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。はい。もう座りしてもないよ。パパ待った。もうもらったやんか。マジ。パパ今から戦いに行こう。仕事だよ。行くであります。おらんよ。おらん、おるけど、おらん。やっぱり今日風邪ひいて、風邪ひこうかな、今日。あかんて。仕事行きながら。風邪ひいてしまおうかな。ずるやんのや、ダメ。ねえ、なんか風邪ひいたような気がして。風邪ひいたって、こまめ。こまめとちくわと一緒におらなあかんかもしれん。あららら。これは、これはもう休まなしゃあないかもしれん。どうする？こまめ。パパ休みたいって。仕事に行ってこい。こんなん言うんだって行ってくるわ。ほら、パパ行くよ。見送らんの。あれ？パパ行くって。見送らんのは知ってるよ。はい、行ってらっしゃい。はーい。じゃあね。バイ。パパ行くよ。お、ちくわずこ詰めた。こまめは向こう向いとるよ。いってらっしゃい。頑張れ。ほら、行ったよ、パパ。あら。こまちゃん。パパ行ったよ。